福沢諭吉先生の孫と孫として孫の孫として生まれた僕として、ちょっと教育者のですね血がちょっと流れてるんで。ありがとうございます。僕は早稲田の出身です。おめでとうございます。受賞者は TBS テレビ日曜劇場ヴィヴァンの皆様です。代表して監督の福沢克夫様、そして主演乃木憂助を演じられました坂井雅人様、どうぞご登壇ください。大きな拍手でお迎えください。2023年度上期最高のヒットコンテンツとなった日曜劇場ヴィヴァンは、ハイクオリティな映像美に加え伏線が張り巡らされたストーリーが回を追うごとに話題を呼び、放送直後にその伏線を考察する SNS が飛び交うなど社会現象にもなりました。また配信においても大好評を博し、 TVer では同クールのドラマで累計番組再生数トップを飾りました。モノリスのジオは夏野剛様よりお願いします。おめでとうございます。夏野審査委員長ありがとうございました。それでは受賞の喜びの言葉を頂戴したいと思います。福沢様お願いします。ありがとうございます。僕はこういうですね賞を回った時、ビーマンの時はよく言うんです。当たってよかった。本当に心の底からそのもう何度も言ってます。もう大変な予算をかけましてですね、あとは何といってもこの豪華なキャストをお願いして出ていただいて、これでこけたら大変なことになるなと思ってましたし、あとは挑戦ですね。やっぱり日曜劇場っていうのは数字が悪いとですね、なんやかんやでいろんなこと言われますし、でもヒット要するに日本の国民の皆さん元気になってもらうためにはどうしたらいいか、それは今までないドラマを作るしかないということで、まあ、とにかくビビりながら作って、はあよかったと思っております。もう全て坂井さんの演技のおかげだと僕は思ってます。ありがとうございました。坂井さん出ていただいて以上でございます。ありがとうございました。続きまして坂井様お願いします。マイクずいぶん下がりますね。そりゃそうでしょう。本日は本当に素晴らしい賞をいただきましてありがとうございます。デジタルコンテンツということで選ばれた賞ですが、思い浮かぶのは本当にデジタルとは程遠い、みんながこうスタッフがこう足でこう埃を立てて、それがこうすごく風を表現したかったんですけど、風って映らないのでどうすればいいのかってみんなでこう話してて、こうじれったいなと思ったプロデューサーがその場で足踏みを始めて、それが砂嵐になって、ああいいぞって言って、全員がその場にいる全員のスタッフが足踏みを始めて、そのうちなんかこうスタッフがなんかスコップで砂とかを僕に直接かけ出して、そういうなんかこうデジタルとはこう縁遠い、こうなんていうかね、生きてる人間のなんかそういうこう営みというか、なんかこう生きてる人間のドキドキというか鼓動というか、そんなものをこう思い出します。でもこう基本はやっぱりドラマ作りの基本はやっぱそういうところにあるなと思いながら、今回もこの賞を励みにいただいたみんなとキャスト、スタッフ、そしてモンゴルスタッフ、モンゴルキャスト、本当に仲間です。みんなと分かち合いながら、これからも泥臭くビバンと生き生きとという意味があるそうなので生きていきたいと思います。どうもありがとうございました。ありがとうございました。いよいよ2023年のナンバーワン作品デジタルコンテンツオブジーヤー23 The AMD グランドプライズ総務大臣賞の発表です。発表は
夏野審査員長よりお願いします。夏野審査員長、ステージへお願いします。審査委員長なんで知ってるんですけど、一応お約束なのではい、発表します。デジタルコンテンツオブジーヤー23第29回 AMD アワード総務大臣賞は、日曜劇場 VIVANT です。おめでとうございます。TBS テレビ日曜劇場 VIVANT の皆様、おめでとうございます。総務大臣賞を受賞されました TBS テレビ日曜劇場 VIVANT を代表して、監督の福澤克夫様、そして主演乃木憂助を演じられました坂井雅人様、どうぞご登壇ください。皆様、大きな拍手でお迎えください。それでは表彰に移らせていただきます。表彰は松本総務大臣よりお願いします。ではステージ中央へお願いします。はじめに賞状の授与です。はい、では今していただいて、はい、はい、賞状総務大臣賞、作品名日曜劇場 VIVANT、TBS テレビ日曜劇場 VIVANT 殿、綺麗なの制作された日曜劇場 VIVANT は、一般社団法人デジタルメディア協会主催による第29回 AMD アワードにおいてデジタルコンテンツオブディア23 AMD グランドプライズとして認められましたので、この賞を贈り、その栄誉を称えます。令和6年3月5日、総務大臣松本剛明、改めておめでとうございます。グランドプライズでよかった続いてモノリスの授与です。それでは表彰も最後となります。 AMD アワードグランプリ受賞者にグランプリフラッグの授与です。大賞受賞者に毎年引き継がれておりますこのグランプリフラッグ、日々の勝彦氏のデザインです。それでは松本総務大臣、お願いします。全パターン取っておきましょうか。はい、ではありがとうございました。バッチリです。3人で撮りますか、フラッグなしで並びはどうしますか。はい、ありがとうございました。松本総務大臣、ありがとうございました。
改めまして受賞の喜びの言葉を頂戴したいと思います。では福沢様、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。もう当たってよかったとは言いませんが、いやスラムダンクより良かったと言われるのはちょっと非常に嬉しいです。僕は井上先生のスラムダンクは実はですね、僕はドラマいろいろ作ってる中でもう教科書みたいなところがありましてですね、結構見てるんです。僕の、僕はっきり言ってラグビー上がりですよ。大学までしか、大学卒業するまでラグビーしかやってなかった。でも映画監督になりたいと思ってどうしたらいいんだろうと思ったらね、普通のフリーになるって言ったら親が怒るし、もう拾ってくれたなっていうか入れてくれたな TBS テレビで。でそこで石井彦さんや久世さんたちのこうドラマのですね伝統流れを組んだ中でどうにかこうにか生きてこられてですね今に至ってます。で私は今回ビバンもう定年前だしもう外した外れてもいいやと思って、いやなぜ作ったかというと酒井さんには申し訳ないんですけど、とにかく人材のためですよ。これから今の若い人たちがね、それ東大とか京大入ってるやつとかまあまあいい大学入ってるやつがどこに入ってドラマ映画を作ろうかっていうとなかなか難しいんですよ。これ今の現状唯一テレビ局がどうにかやってたんで、このテレビ局の制作このドラマを作るノウハウを続けるためには大きなものを作って人をこうなんか新たな未来というか希望をね、沸かしてなんか目指していただきたいなと思って実はそこを目指してたんです。僕はこう見えてますね、福沢諭吉先生の孫の孫として生まれた僕として、ちょっと教育者のですね血がちょっと流れてるんで、まあそんな感じでやりまして、まあこんな賞までいただいてですねよかったですよ。ありがとうございました。ありがとうございました。続きまして酒井様お願いします。はい、ありがとうございます。僕は早稲田の出身です。今回モンゴルでロケをしたんですけれども、モンゴルは人口が300万ほどの国なんですけれども、自分の自国のドラマを作って皆さんが本当に楽しみにしてるんですよね。で僕たちもああそうか、モンゴルの人たちがこんなに自分たちの言葉で作った自分たちの物語を楽しんでるんだなっていう感動がちょっとあって、あ僕たちも自分たちの言葉で自分たちのストーリーが作れるっていうその喜びをかみしめながら今回撮影したんですけども、今回この場に伺ってああそういえば漫画もそうだしゲームもそうだし日頃接するいろんなコンテンツもいろんな物語に囲まれて僕たちは大きくなってきたし、いろんな物語が僕たちのこう血肉となってここにあるんだなっていうことに改めて思いを馳せて感謝したいと思います。本当になんかいろんな方に感謝しながらこういう席で場所で感謝申し上げてるんですけども、いろんなところに行くたんびにこうありがとうございますという相手が増えて本当に嬉しく思っております。今日は本当にいろんな僕たちを育ててくださったストーリーに感謝したいと思います。本当にありがとうございます。